これ、腕のやから取らんといてな。このおもちゃ、最近ハマったんや。今日は、これぐらいにしといてやるか。なんや、今、パパとママに見つめられとる気がする。恥ずかしいから、おでこっちに隠れるわ。頭隠して尻隠さずの鮭ちゃんでした。